探偵コナン。黒幕考察とその反応集、ネタバレあり。円谷光彦、黒幕説。光彦黒幕説は、作者が公式で否定していますが、内容が面白いので紹介します。黒幕の携帯アドレスは、同様7つの子が、関係している。これはあの方にメールを打つ際、アドレスのプッシュ音が、カーラー数という、音色が鳴るのでこう言われている。ここで注目すべきなのがボスのアドレス番号、0858。この番号、実は鳥取県の市外局番と一致しているのだ。さらに同様の名前は7つの子。これはちょっと見方を変えると、7歳の子供とも読めるのだ。円谷が鳥取県の地名から、取ってるかららしいぞ。同じ少年探偵団の歩み、源太は吉田、小島と普通の名字。わざわざ鳥取が由来の、円谷にする時点で怪しい。ミッキーコっていうメキシコの酒がある時点で、何らかの役割があるのはとっくに確定してるでしょ。アポトキシンで、もう一人行方不明になっている人物がいることは確定してるもんな。烏丸が若返ったのが光彦だぞ。光彦だけ両親が出てない。光彦は姉ちゃん出てるじゃん。宮野浩二イコール、光彦。この可能性はないだろうか？光彦が黒幕だとしたら、黒幕無能すぎない？光彦が大人の切符買って、慌てて買い戻すシーンがあるからな。大人用切符だけは不自然だと思ったけど、まだ説明ないの？見ながら買ったからって言ってたけど、ほんまかわからん。光彦が35巻で沼淵と遭遇してから、一度もモノローグが出たことないらしい。光彦は、小学1年にしては賢すぎ、ってよく言われてるけど、まず普通に会話ができる時点で、あゆみちゃんもうな重も十分賢いんだよな。光彦だって理由もぶっちゃけ乏しいけどさ、作者の言う初期から出てる身近な人物って、少年探偵団の中からぐらいじゃないと、驚かないんだが、光彦だったらなえるわ。光彦がこの時2人いたのも辻褄が合う。光彦なわけないやろ。愛ちゃんにガチ恋してる可愛いやつやんあいつ。光彦が本当に小学生なら、工藤新一よりすごいやろ。少年漫画なんだから、友達黒幕とかいう悲惨なのは絶対ない。いつから光彦が友達だと、錯覚していた？工藤優作、黒幕説。優作黒幕説も光彦と同じタイミングで、作者が公式に否定していますが、とりあえず紹介します。工藤新一の事件やのになんで工藤優作が、黒幕割り出すねんおかしいやろ。烏丸蓮也があの方かもしれんが、まだ1点2点するやろ。優作と灰原は会っていないし、ナイトバロンもあるし。バロンはジンとベルモットとキュラソーを、使ったカクテルや。主人公の父親は、敵か死ぬかってのが王道やからな。ナイトバロンさんが、あの方やろ。黒幕は烏丸が、若返って誰かになっとるんやろ。コナンパパイコール、烏丸、とかやったら確かに草。いや、烏丸蓮也自身が、延命してるっぽい描写がある。多分アポトキシン飲んで、少しずつ若返ってる。コナンと直接対決するときは、全盛期の見た目かもしれんな。Y はそこで、優作も出てくると思ってる。協力者という、黒幕の一人としてね。あのお方が烏丸蓮也かもしれんが、例えば、工藤優作が立ち上げた組織とかかもしれんぞ。すでに優作は殺されてて、優作になりすましてるあの方。ベルモットがあの方のお気に入りっていうのは、優作の愛人とかで、コナンのことを、組織に言わないのも優作の息子で、事件を解いているのを面白がって見ている、とかそういうのないかな。アポトキシン4869の時点で組織が、推理小説好きなことは確定してない？赤佐博士、黒幕説。赤佐博士黒幕説も公式で作者が否定していますが、ファンがあまりにも言うから。本当は博士が黒幕だったが、途中で変更したんだ。歯が大量発生しているので、その考察や反応を紹介します。本当は短期で連載終わらすつもりだったから、赤さを黒幕にしようと思ってたら、何十年も連載する羽目になって、泣く泣く変更せざるを得なかったんや。なぜ赤さ博士はそのことを知ってるんだ？ポイントが頻発するんだよな。灰原が陣に撃たれた回とか、なぜかあのお方以外知り得ない情報を知ってたり、明らかに途中で黒幕交代させられてる。博士って愛ちゃんかくまうし、新一に無償で協力するし、少年探偵団を休みのたびに旅行連れて行くし、いい人すぎない？それにしてもあれだけのオーバーテクノロジーを、個人開発してる人間が、組織と無関係とは思えん。アガサが黒幕なら幼児化した新一が、研究所に最初来た瞬間殺すやろ。なんでも売り子五郎事務所に居候させるのを、ミス見逃したんや？初登場時にヒゲにソースつけて、白衣に泥つけて、尻にほくろあるやつが黒幕は嫌やな。仮にアガサが黒幕関係者だとして、長い間一緒にいて、全くそれを見抜けなかったコナン君、バカみたいじゃん。
赤さが黒幕だったらジンにコナンのこと、教えない意味ないやん。てかキャラの心情とか書かれてるのは、黒幕じゃないやろ。初恋エピソードもしとったし。博士は黒幕までいかなくとも、1ミレベルやろな。黒幕は光彦がガチであり得る。博士は多分組織側の人間。黒幕ってないだけ。天国のカウントダウンで、アガサだけ10年後の写真が全く変わってなかったのはなんでや？青山、カラスマがボス。カラスマイコール、アガサイコール、カラスマ。これならアガではなくなるな。アガサ博士本人は、すでに死んでるか監禁されてて、最初からアガサ博士に、偽装しているのがカラスマ。これで解決やん。黒ずくめセンサーついてる灰原が、一緒に住んでてスルーしてんだから。ありえないだろ、博士が組織のボスってのは。言うてアガサ博士黒幕説って、名前の元ネタのアガサ・クリスティが。コナンドイルのライバル、くらいしか根拠ないやん。灰原愛、黒幕説。博士黒幕説言うやつ、シャーロック・ホームズ見てないやろ。ボヘミアの女見ろよ。ホームズを唯一出し抜いたのは、アイリーン。灰原愛の愛は、アイリーンから来ていると作者が明言している。さらに、作者が20巻までに黒幕が存在と明言。灰原愛の初登場は18巻。つまり黒幕は、灰原愛。アガサ説は青山のアシスタントが、ブラフとして流して、単純な奴がそれに騙されて、大流行させているだけ。灰原、灰は、白と黒が混ざり合ったもの。ジンとベルモットは白と黒を交えつつ、マティーニを再び作ろうとの意味深発言。灰原愛は、ジンとベルモットの子供。作者があの方と、ベルモットは特別な関係にあることを明言。53巻までに登場したフルネームの人物で、ベルモットと特別な関係にあると思われるのは、モーリラン、コナン、カルバドス、ジン、灰原愛。消去法で灰原愛。ポアロのマスター、黒幕説。毛利探偵事務所の1階の、喫茶店ポアロのマスター。ちょいちょい名前が出るが、作中登場したことはない。アポロとは一見有名な小説を、オマージュしただけに見えるが、アポロという酒が、神話の中に出てくる。太陽神アポロンを称えて神脈の泉の水で、作られたとされる酒だね。逆説的に、おっちゃんがマスターを、監視しているとしたら？おっちゃんは実はまだ警察官で、秘密任務の実行中だとしたら？おっちゃんこそが謎を解く鍵だったんだよ。昔は敏腕刑事だったけど、今はヘッポコ。これは典型的な、ヒルアンドンキャラだ。番外編。黒の組織の正体は陸上自衛隊や、アパッチ、オスプレイを保有。ジン、空自が来る前に済ませろよ。陸自は来ないことを確信している。元海上自衛隊幹部の、ドモンヤスシテルを暗殺して、政界進出を阻もうとする。アクアラインから、千葉方面へ逃走するキャメルを。ベルモット、キールが千葉側から来て、すぐに挟み撃ちにできた。アクアラインの千葉側には、陸上自衛隊木更津駐屯地がある。陸上自衛隊のスパイ組織である、中央情報隊のシンボルマークはヤタガラス。黒の組織政界員。ボス、カラスマレンヤ、40年前に100歳。ラム、脇田金則。ジン、ウォッカ、キャンティ、コルン。ベルモット、シャロン、ビニヤード、クリス、ビニヤード。コナンの正体に気づくも、コナンを組織から守る。殉職、スパイの方々。アイリッシュ、コナンの正体に気づくもジンが殺害。ピスコ増山健三、灰原の正体に気づくもジンが殺害。キュラソー、灰原の正体に気づくもジンが殺害。宮野明美、広田正美、ジンが殺害。原義明、ジンが殺害。野見口茂彦、ピスコが殺害。岡倉正明、第三者が殺害。テキーラ、事故死。宮野浩二、事故死。宮野エレイナ、事故死。カルバドス、逮捕されそうになり自殺。楠田陸道、逮捕されそうになり自殺。沼淵喜一郎、逮捕。シェリー、宮野志保、灰原愛、組織から逃亡。バーボン、古谷レイ、アムロトール、公安のスパイ。スコッチ、諸伏博光、公安のスパイバレし、自殺。アクアビット、CSIS。スタウト、MI6 のスパイ。確かあの方って仙台もいるって出てたよな？仙台がカラスまでもう死んでて。あの方が他の人の可能性高いよな。これ実は黒幕なんていないパターンやろ。ジンとか実は、神の声が聞こえるとかいうパターンやろ。ジンみたいなイキリが、毎月給料振り込まれんの待ってる姿想像すると、笑えるわ。あいつも所詮リーマンだろ。組織のデータ管理適当すぎない？ファイル名に、コピーとか、最新版とかついてそう。血液型で並べるにしても、その中で50音順とか、死亡日とか飲ませた日でまとめない？誰やねん、このクソファイル作ったの。言うほど組織って悪の組織か？ポルシェでドライブ楽しんどるだけやん。
コナンのメインの話は、真犯人云々じゃなくて、正直今思うと、烏丸の屋敷のマリファナパーティーって、しょうもない設定だよな。烏丸が薬で若返ってる説あるけど、その説当たってると今度は、灰原とかコナンスルーしまくってる、組織の無能さがさらに増すよね。俺はあえて数波黒幕説を唱えるよ。以上。みんなの考察も教えてね。色々な人気漫画の考察、反応集を投稿していくので、よかったら高評価、チャンネル登録お願いします。